眠るに命をかけるプリンに最大級の屈辱を与えられるエクスタシー。は？何してる？お前さ、そのベヨやったかよお前。培養でったために同じことしかしてねえじゃねえかよ。てめえを培養してやろうか。ねえお願いもう。これプリンの復帰阻止って無理じゃね？こいつお前なんか眠れて霞んでるけどさ、復帰阻止無理なんだけど。バカが。よし逆算ですっぞこっから。てめえら無理だって思ってるだろ。ぶっちゃけ無理だって思ってるやろ。ぶっちゃけ俺も無理だって思ってる。まあでも次のここの試合負けたとしても次絶対ぶっ倒すから。眠るバカ。